こんにちは、グリプトです。本日も仮想通貨、ブロックチェーン界隈のポジネガパンダ、チャートなどをまとめてみていきたいと思います。メンバーシップ動画も更新しましたので、まだ見てない方はそちらも見てみてください。まずオンチェーン関連から見ていきますと、テザーの準備金アドレスに新たに 7629BTC 送金されたのが観測されています。テザーは四半期ごとに利益の最大 15% をビットコインの買い増しに当てると公言してまして、今回もその分が送金されたと見られています。これでテザーの準備金アドレスは残高は現在 83,759BTC となってますね。着々と増えてます。ただ他のアドレスを見るとビットコインの長期保有者の売りが未だ続いているのも注目されてます。これも例年通りですね。年末の利確売りに対して買い圧が弱いのが価格にも反映されていると見られてますね。あとは DEX の月間取引量が過去最高を更新したのも話題になってます。こちらも年末の影響か12月の取引量が3200億ドル超え、DEX が主流になってきているのが数字にも表れてきてるんじゃないかなと思います。ただ SEX の方も上昇してますね。あと ETF 関連ではボラティリティシェアーズがソラナの先物 ETF を申請してます。米国の方では今後は SEC だけではなくて CFTC の方にもデジタル資産関連の規制の権限を与えるようにするという動きもありますし、あとビットコインも先物 ETF が承認されてから現物 ETF が承認された流れだったんで、今回のソラナ先物 ETF の申請はですね、業界としてもいい流れであると見られてますね。この影響からかソラナもジョイアルトの中では比較的強くなってますけども、この先物 ETF そして現物 ETF が承認されるのか注目ですね。あと昨日の米国の ETF のフローは現時点では全体でマイナス 3.78 億ドルの純流出となってます。流出傾向は変わらずですね。そしてイーサもマイナス 0.55 億ドルの純流出となってます。ビットコインが流出する中耐えてましたけども、今回ついにマイナスとなってますね。香港はまだ更新なしとなってます。ビットコインの価格は現在9万2000ドルあたりを推移しております。発表された指標の方では、米シカゴ購買部業界景気指数、米中古住宅販売制約指数などがありました。米各指標はそれぞれ予想以下、予想以上の結果となってますけども、市場は年末の売り傾向継続となってまして、米市場開場後は米株各指数も下落、あと日本の為替介入、年始円高の警戒もあってかですね、米金利、米ドルも下落傾向となってます。一部アルトは盛り上がってますけども、ビットコインは一時9万1500ドル台まで下落してますね。あと個別株の方ではマイクロストラテジーが 2138BTC の買い増しを報告してます。毎週買い増ししてますけども、株価はビットコインと同様下落となってまして、デイリーではマイナス 8.19% となってます。ビットコインの先物の方では OI は全体でマイナス 0.39%、額としては582億ドル相当、比率として全体ではショートが 51.8%、バイナスミはロングが 67.0% と若干下寄りになっています。今後の指標としては本日12月31日に米 SP ケースシラー住宅価格、そして明日1月1日が米市場休場、1月2日が米新規失業保険申請件数、米 PMI などが控えております。他各所の見解ではですね、2025年以降も各国の開発によってビットコインは 18.5 万ドルに達するとか、あとは米国の債務上限の引き上げが来年の1月14日から23日の間に実行される可能性があると見られてるんですけども、その過去の統計を見るとですね、債務上限が引き上げられるタイミングでリスクオン資産が下落してるんで、ビットコインも下落する可能性があるという警戒などが注目されてますね。そしてオンラインチャン企画ですね。先週末の私の予想では ETF、OI もしぼんでいることから、買いが入るにしても年明けで、しばらくは利確売りが優勢になるだろうということで、12月31日 AM6 時時点のビットコインは先週末の 94,499 ドルよりも下という予想でした。結果としては、特にサプライズもなくですね、例年通りじわ下げとなってたんですけども、AM1 時以降米株とともに反発してまして、また先週末と同水準に戻ってます。そして判定時刻の12月31日 AM6 時時点のビットコインは 94,338 ドルということで、先週末の 94,499 ドルよりも下なんで当たりです。危な。とりあえず当たりです。はい、続いて次は年明け1月1日 AM6 時点の予想ですね。これが難しい。12月31日は米市場空いてるんですけども、風向きも大きく変わってないように見えるんで、この年末最終日に格好を押し上げるほどの買いが入ると考えるのはちょっと急ぎすぎな気がしました。で、1月1日が米市場休みなんで、動き出すとしたら1月2日の休み明けなのかなと。なので当初の考えと変わってません。今年いっぱいは下と見て、今回も下にします。
なので1月1日 AM6 時時点のビットコインは現在の92,074ドルよりも下、これでいきたいと思います。指標よりも年明け前の米市場が平常する時間帯 AM6 時前にどのように動くのか注目ですね。あとはイーサーですね。イーサーの価格は現在3330ドル、BTC 建ては 0.0361 と、先物の方では OI は全体でプラス 0.36%、額としては227億ドル相当。比率としては全体ではショートが 55.2%、バイナスミやロングが 81.6% と下寄りになっています。ETF はビットコイン同様しぼんでますけども、OI、BTC 建ては上へ向かっています。他あると同様若干強くなっていますね。ただ、ドル建てではまだ弱い形状で、ビットコインに強く依存しているのは変わらないのかなと思います。こちらも AM6 時前後ですね。そして年明けに上へ迎えるのか注目ですね。あとその他の動向では先日取り上げた欧州の MIC 規制がついに施行となっています。先日もこの MIC 規制に準拠してない USDT が欧州市場から撤退した時にステーブル市場がどうなるのか、そして USDT がデペグ仕掛けてる件も取り上げましたけども、現在 USDT はまだデペグしてる状態、逆に USDC に資金が集まっている状態と、先日から変わってない状況なのかなと思います。ただ USDT のデペグは若干収まってきてる印象はありますね。年末さえればおそらくまたペグ戻して何事もなかったかのように風化するんでしょうけど、こちらも年明けまでどのように動くのか注目ですね。あと他では米国のブロックチェーン協会らが米国税庁 IRS を訴えています。これも先日米国税庁が DeFi の取引履歴の報告を義務化することを発表して、それに対して業界が異議を唱えて今後訴訟などを起こすんじゃないかと見られてましたけども、今回実際に訴訟となっています。ブロックチェーン協会側の主張としてはですね、個人のプライバシー権を侵害するだけでなく、この急成長中の業界全体を終わらせると、または海外に押し出す要因になる。DeFi は従来の金融ブローカーと同じではないと反論してますね。脱税、マネロンを防ぎたい国側と、従来の金融と同じではないと主張する業界側、どちらが勝つのか注目ですね。あと他では中国人民銀行が年次報告書で現在の仮想通貨規制について触れたことが話題になっています。現在中国では仮想通貨取引とマイニングそれぞれ禁止となってますけども、香港が事業者に対してライセンス配布を積極的にしていることなどに触れてまして、一部のメディアでは中国が規制緩和に動いているという表現がされています。ただ抜粋されている中身の文章を見るとですね、既存金融市場とのつながりは限定的とか、暗号通貨は一部の経済にリスクをもたらす可能性があるとかですね、ネガティブな表現があるんで、個人的にはすぐ規制が緩和されるような動きはないのかなと思っちゃいました。仮想通貨をずっと禁止にしている中国が仮想通貨解禁となると、市場も大きく動くと思うんで、中国方面の今後の展開にも注目ですね。あとはバイビットがマレーシアから業務停止命令が下されています。無登録運営をしていることからマレーシア国内のウェブサイト、モバイルアプリ、その他のデジタルプラットフォームの停止を命じたとのことです。これに対してバイビット側はですね、ライセンスを取得したらまたサービスを提供しますと、一時撤退するような声明を出してますね。あとアルト関連ではグレースケールリサーチが2025年第一四半期に期待できる銘柄トップ20を更新したのが話題になっています。新たに追加されたのがハイパーリキッド、イーテナ、バーチャルプロトコル、ジュピター、ジト、グラス、オプティミズム、チェーンリーク、ヘリウムとされています。この中ではハイパーリキッドが最近ステーキングを開始したのも話題になってますね。あと上昇率で見たら AI エージェント銘柄の高騰が注目されています。AI に情報収集させて AI に取引させて AI でトークン発行もすると、さらに人の介入が必要ない世界が期待されています。この中では AI16Z が L1 チェーンの構築を検討しているということで、単独ファンドも相まってですね、市場が厳しい中でも上がってますね。現在時価総額は72位です。来年以降もこのトレンドが維持できるのか注目ですね。今日はこのところですけど、何かありましたらコメントいただけるとありがたいです。よければチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。良いお年を。